こう手首をこう効かせて、こういう感じ。口裏にも黒ずみよくつきますけれども、ここもですね、こういう感じ。そうするとしっかりとどまってくれますから。こんにちは、茂木和也です。今回は私がトイレ掃除をご紹介している動画の中で今日現在で110万回以上も再生されている動画があるんですけれども、そのトイレ掃除の仕方の最新版ということで、今回はパワーアップさせたトイレ掃除術をご紹介していこうと思っておりますので、必ず参考になると思っておりますので、ぜひご覧いただけたらなというふうに思っております。こちらキッチンアワーハイターを使ってトイレ本体だけじゃなくてトイレ室内全部丸ごと掃除するという方法なんです。何で拭いていくかと言いますと、今回はスコッティファインの洗って使えるペーパータオルで、これを半分に切って2枚作ります。で、1枚でトイレ本体を拭いていって、でもう1枚でトイレ室内の拭き掃除に使っていきます。で、便器の内側は原液をスプレーします。汚れがついていないんですけれども、非常に黒ずみ汚れに効果的なんですよね、塩素系の洗浄剤は。で、黒ずみ汚れというと、この水の水面のところ、サボったリングと言われるところ、ここによくつくじゃないですか。で、ここについている場合、おすすめなやり方がありまして、水をバケツに2リットルほど入れてですね、今この水面の位置なんですけれども、こう水をですね勢いよく入れてあげると水位が下がるんですよ。少し今回はあまりよく下がりませんでしたけれども、もうちょっと勢いよく入れるとですね、下がります。もう一回やりますね。うん、行きましたね。はい、こんな感じで水位が下がるんですよ。ここ水で隠れてますよね、ここの部分でも。こう出てきますの で下げたらシュッシュッと汚れに直接吹きかけれますので。で、スプレーするとき、斜面、傾斜になってるじゃないですか。こういうところにスプレーするときは、こういう風にスプレーすると泡が垂れていきやすいんですよ。こう手首をこう効かせて、こういう感じ。口裏にも黒ずみよくつきますけれども、ここもですね、こういう感じ。そうするとしっかりとどまってくれますから。あまりにもひどい場合は、トイレットペーパーでこう、湿布してですね、さらに、こうかけてやるというやり方。で、こう。押し当てて空気が抜けるような状態にしないと効きませんからね。汚れがある場合ですね。今回は汚れがないので普通に吹きかけて、そして先ほどまで使っていた洗って使えるペーパータオル引き続き使って洗っていきますね。この縁裏なんですけど、特にしっかり洗わないといけないのが、ペーパーで洗ってますけれども、このペーパーで便器の中に手を突っ込んで洗うのが嫌だっていう方おそらくいると思いますから、トイレブラシで洗ってももう全然大丈夫です。はい、で、中も私の場合はこう手を突っ込んで洗っちゃいますね。で、使い捨ての手袋ですから、こうやってポイッと捨てると、これで便器本体の掃除は終わりました。ということで、今回はこれで終わります。どうもありがとうございました。